はい、今からですね、時の間ですね、モンストの時の間にこのまま行きたいと思います。今、ツイッターの方にですね、募集をかけました。集まってくれるんでしょうか。もう一体。いいでしょう。あらら。ただいま Wi-Fi にてですね、初の自宅に Wi-Fi を通しての動画投稿ですね。やっぱすごいっすね、容量が。早い。まあ昨日なんですけど、まあモンストと全然関係ない話なんですけど、その通信のね、その Wi-Fi を使わないで、この動画、録画をしながら、モンストのね、マルチをしてみたんですけど、こんな速度では動かなかったんですよ。まあ、通常のこの今の攻撃のね、このスピードでは動いたんですけど、こっからここの間がね、結構時間かかりました。あれ、今回もいくらか時間ありますかね。まあ、これはどうなんだろうね。録画アプリの方の速度ムラなんですかね。あ、いや、やっぱそうでもないですね。早いですね。ドリハンゾ強い。まあ今の私の自宅のですね、ネットというかその設備環境がすごい悪いんですよ。パソコンが使えない状態で、で今スマホのみのね、生活。もう5日目とかなんですかね。5日目になりまして。なかなか不自由ですね。もともとパソコンがある環境の中からすると、とんでもなく不自由です。テレビはね、正直なくても生きていけるんですけど、パソコンはやっぱり本当にすぐ処理をするべきでした。本当にね。ここにやっぱりこう攻撃を終えた後の動きムラっていうのが多少ありますかね。でもまあ、こちらね、視聴していただいてる方にも少しのね、ストレスなのかなっていうぐらいで、まあ私はね、こう投稿者側からすると感じますね。やっぱこう、昨日ね、撮ったマルチのね、速度と比べたらもう、雲泥の差で、やっぱり Wi-Fi っていうだけあって、ものすごいですね、この速度の速さは。いや、すごいですよね、今。本当に。今更ながらこの Wi-Fi のね、力。まあ、Wi-Fi って言ってももうかれこれね、5年、もっと何ですかね。初期の Wi-Fi なんかそのぐらい経つと思うんですけど。
こんなやばいと自分の自宅でね、体感できるといいっすね。今までこの電波がね、やっぱ人体に影響を与えるっていうのを、とこう、リスクを考えてね、使ってなかったんですけど、これ一回使っちゃうと、そういうことも多分言ってられないのかなっていう感じがします。はい。初のね、もうそのマルチの動画投稿。はい。ここで終了になりますね。お、みんな葉っぱだ。M かな？一級の M？まあ、こんな感じですね。ありがとうございました。ではね、今後もモンスト系のね、動画をちょいちょい入れていくと思いますんで、なんかありましたら、こう、マルチでね、参加していただける方がいましたら、おりましたら、ツイッターの方フォローお願いします。そちらですね、時間の方は何とも言えないですけども、まあ、夜、12時前後、まあ、10時、12時前後ぐらいで活動していきたいなと思いますんで、はい、お時間ある際はですね、ご一緒にですね、マルチを楽しみましょう。はい、ご視聴いただきありがとうございました。